ザ・クラフツメン YouTube をご覧の皆さんに次回の本編先出し。2021年12月東京タワー放送の3ヶ月前から撮影はスタート。スタッフが呼び出されたのは番組の主役であるこの人。おはようございます。おはようございます。いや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 、始まったみたいですねこれ、はい、どうやらね。あれ小さん今日ロケなんですけど、うん、いやもう私服でやっちゃおうかなと思って。ああそうなんですね、うん、もうでも探りながらやるよね、どう考えても今日は。え、ちょっと忘れすぎないですか。こんなんでいいんでしょ。こんなんでよくない。もうこんな感じでやっていこうと思ってるからさ、うん、じゃ結構ラフな感じで。いやもうラフな感じでいいんじゃないですか。うん、まあいろいろなんかもう無茶ぶり来たじゃないですか、はあ、あの枠があるんで何かやりましょうみたいな。いや俺なりにいろいろ考えた結果、まあ、ホームページもう一回ジャパネットさんの見返して、今を生きる楽しさをこのパワーワードでなんか番組作れないかなと思って、もう今を生きる楽しさを見せていこうとこの1時間で、ということでもうありのままの状態で、はい、47歳の姿です。スマホも普通に持ってますね、うん、電話鳴ったら出るというような状況で。ありがとうございます。はい、1時間好きなことをしてくださいと国分太一に放送枠をお渡しした BS ジャパネクスト。そこで自ら考えてくれたのが、ご自身が好きな大人の趣味を生かし今を生きる楽しさを見せる1時間。その内容は、僕今台本持ってないので、うん、どうすんだろうこの後っていう不安でしょ、はい、でも誰が一番不安かって言ったら俺だからねこんな感じで番組やったことないから。そう、実は台本がない。タイトルも決まってないよね。番組スタート時は、うん、国分太一の新番組過去仮になってます。あ、いいっすね。いい。番組タイトルも決まっていない。何も決まっていない。むしろ何も決めずに国分太一が好きなことをして楽しみその姿を追いかけるドキュメント番組。その名も国分太一の新番組かっこ仮。内容丸投げの中、国分太一からの連絡で集まったのがこの日でした。東京タワーっていうのがまたいいでしょ、集合場所が。なぜ東京タワーなんですか。やっぱこれもともとさテレビ電波塔だったわけでしょ。あ、確かにそうだよね、はい、っていうことはジャパネットさんもテレビ作るわけだから、やっぱりさこの東京タワー、まあ、中心なんか今スカイツリーって言われてるけれども、はい、やっぱなんか集合しやすい場所。確かに。それから何かあったら私たちここ集合にしましょう毎回東京タワー。ま、迷子がいないでしょ、はい、佐世保から来たスタッフもいいんでしょ。います多分ね、はい、だから東京タワー集合すればみんな間違いなく集まれるでしょ。すいません、あのうちらのスタッフも結構高齢な40代がベースなので非常に助かります。もうベースは40代ですよ、はい、40代でやっていきますので、もうめちゃくちゃ偏った番組しようと思ってる普通の民放さんでいうと若返り視聴者層ね、はい、10代20代のね層が欲しいって言いますけど、私はもう完全に40代の男性目当てで番組を始めるつもりなので。逆に分かりやすくていいですよね。分かりやすくて、はい、次回のザ・クラフツメンはゼロから番組作りをした初回を大公開。本当に何も決まっていなかったので。誰が一番不安かって言ったら俺だからねこんな感じで番組やったことないから。タイトルも決まってないんですね。番組タイトルすら決まっていなかった中、唯一の方向性が車買います。そんで自腹で買います。様々な奇跡が起きた初回放送、ぜひお楽しみに。